では、このご飯をアンディ君が食べます。チワワちゃんとか逆くしゃみが心配な方は、少しお皿の片側に具を乗せてあげるとしにくいかな、逆くしゃみしにくいかなと思います。はい、アンディ君待て。待て。はい、よし。もりもり食べてます。